にちは、五十嵐美希です。今回はなんとガストンルーガさんからミキラボにご連絡をいただいて、素敵な動画ですねということでこのバッグをいただいたんですよ。なので今日はいつもこれ使わせていただいてるので、このバッグのご紹介を兼ねて、私が今普段どんなものを持ち歩いているのかとか、そういうのをお届けしたいなと思います。今日も番外編です。早速見ていきましょうか。普段私はいつも全国各地にサイエンスショーで伺うことが多くって、とっても荷物が多いんです。なのでこのなんか段差があるんですけれども、バッグの大きさを決めることができるのがとってもありがたくって、普段学校行く時とか少ない時はこういう風に一番下にやって、で多い時とかも実験道具バンって入ってる時とかはこういう風に一番大きくしたりとかすることができるので、すごくいろんなシーンに応用できるかなと思って気に入ってます。あとこの色ですよね。色私大好きで、この中がとっても可愛いんですよ。こういうおしゃれな大人っぽい色で、私赤が結構勝負の色なのでこういう赤が入っているととってもテンションが上がります。テンションが上がる色身につけたいなってやっぱ思うので、これはすごく嬉しいなと思います。じゃあ早速、私初めてなんですけれども、バッグの中身を人に見せるというのがですね初めてなんですけれども出していきたいなと思います。まずこれ化粧ポーチなんですけれども、ここにですねキーホルダーがついていて、これ何かというと血液の血小板の形をした模型となっております。可愛くないですかこれ可愛くない本当にいやこれすごく気に入ってて、ガチャガチャで当たったので血小板を身につけて おります。見れないですね、ダメですね、血小板止まりであとはメイク道具はこんな感じで同じようにメイク道具たくさんあります。あとは同じく赤のヘアアイロンと、私を今気づいたら全部持ち物赤だったっていうお財布も赤であと筆箱も赤やばい、私初めて気づいたかも、赤のものをこう無意識で買ってるかもしれないっていう、やばい、鏡も赤だしちょっと待って、はい、あとは今日は実は朝からずっとハンダ付けをしていてずっとハンダをしてたので、今日はこのモーターとかこの電池ボックスにハンダでリード線つけてたので、ちょっとこれが中に入ってます。でもすごく大きいので、こういう実験道具とかもたくさん入って私的にはありがたいなと思います。あとこれですね、リード線切るのにすごく重宝してるあのものがあって、ここでビュッて被膜剥がすんですけど、それを持ってます。そうですね、ちょっと危ないかも、まあ、これはなかったことにしてください、はい、パソコン入るところがありまして、こういう風にここに1個ポケットがあって、ここにパソコン入れになってるんですよ。なので前のバッグの時はパソコンのカバーをつけてたんですけれども、これふわふわしててすごくパソコン守ってくれるので、あえて入れなくていいので荷物が減りますね。これはアメリカでワークショップをした時にいただいたステッカーたち、サンタバーバラ、カリフォルニア大学のサンタバーバラの友達にもらったやつです。これもその団体の子にもらったもので、今でも日本来たり来てくれる時とかは一緒にご飯行ったりとか、すごく仲良くしてます。で最後にじゃーん、アナヒコはい、ということでミニアナヒコと共に生活をしております。この表情可愛くないですかでもこれ新幹線でアナヒコとこうやって撮ってたら完全に怪しい人みたいになってちょっと危険なんですけれども、まあ、いつも持ち歩いてます、はい、
する方々にすごく道具のこととかで、まあ、お世話になったりとか、あと応援してくださる方がこう手紙をくれるので、子どもたちとかもなので、まあその場ですぐ書けるようにお手紙をいつも持ち歩いております。はい、本当感謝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 ですね。もう本当いつもありがとうございます。いつも実験道具を持ち歩くことが多くて、こんな感じで本当にたくさんのね、こんなあのものがあるんですけれども、たくさん入るのが本当によくって、こんな感じですね。とっても大きいですよね。なのですごく全国各地回るときとかもとっても助かってます。でも本当になんか一つ一つだけ言うとすると、私結構こういうなんか細々したものとか、あのこれモーターとかですね本当は分けたいんですよっていう時に、なんかもうちょっとちっちゃいポケットとかがたくさんあると、外とかにモーターすぐ出せるようにとかあるとあの実験をやる身としてはとてもいいのかなとは思ってはいるんですが、欲を言えばっていう感じで、100点がさらに150点になるぐらいのレベルなんで、もう大満足してます。気分が上がるっていうのがやっぱ一番大事で、やっぱ好きなこういうおしゃれなカバンを持ち歩くことで、まあ、今日も実験頑張ろうって思えることが一番大事なことかなと思っております。もしこのカバンすごいいいなって思った方とかいたら、ぜひガストンルーガさん概要欄にも貼ってありますので、そこからぜひチェックしてみて、自分へのご褒美としてぜひご検討いただければと思います。ということで、初めてのバッグの中紹介をしましたが、いかがでしたでしょうか慣れなかったんですけれども、じゃ最後はなひこくんとエンディングをしたいなと思います。最後までご覧いただきありがとうございました。今日も頑張ります。